コロナ禍のコーナー休止から3年4ヶ月、ついに人気コーナーのタクシー飯が復活。さらにコーナー再開を記念し、新リポーターが就任。全日本プロレス、サイトブラザーズ、兄の斉藤純だ。弟の斉藤麗だ。タクシー飯、今回から斉藤ブラザーズがやっていくぜ。タクシー飯、イエー。宮城県出身の双子レスラー、斉藤ブラザーズ。元大相撲、出羽の海部屋の力士としての経歴を持ち、2020年には全日本プロレスの公開テストに合格。翌年に2人同時デビューを飾ります。共に身長190センチ、体重100キロを超えるヘビー級の体格を生かした悪役レスラーとして活躍をしているんです。その反面、甘いものが大好きで、律儀さ、優しさがにじみ出る人柄から人気も急上昇中。とっても強くてちょっぴりキュートな双子レスラーなんです。第1回目は斉藤ブラザーズの出身地角田からだ。これから俺たち斉藤ブラザーズがうまい飯を探してやっていくぜ。楽しみにしてろ。フォードゥーム。おっしゃ、拡大機だぜ。タクシーはどこだ。タクシーがいないな。タクシーいねえな。ノータクシー。ちょっと待たねえといけねえみてえだな。拡大機は久しぶりだな。なあ、何年ぶりだ。何年ぶりだろうな。中学生の時使った以来じゃないか。なんかこの駅で思い出って何かありますか。まあ中学生の時ちょっと柔道部に入ってたんだけど、試合しに行って俺一人だけ乗る電車間違えて、なんかどっか行っちゃった記憶ある。ああ、そんなことあった。みんなしてあれ、レイはどこに行ったって話してた。まあそんな思い出だな。乗り場で待っていてもなかなかタクシーが来ません。そこで待っている間に地域住民の方と触れ合うことに。お姉さん、このワンちゃんの名前は？リュウです。リュウ、リュウちゃん、撫でてもいいかい？いいよ。おお、え、リュウちゃんかわいい。 女の子だったら花子とかや。お姉さんも素敵な髪してるね。いい。ありがとう、ね、素敵だな。あ、どうも。バイバイ、リュウちゃん。リュウちゃん、バイバイだ。リュウちゃん、いってらっしゃい。かわいいな。お、タクシー来たんじゃねえのか。やっと来たか。おー、しかも空車だ。よし、行こう。えい、タクシー。タクシードライバーさんに安くてうまいお店を紹介してもらうこのコーナー。大手チェーン店やドライバーの親族が経営するお店は NG となっております。まずは斉藤ブラザーズがドライバーさんに取材交渉です。ちょっと聞いてみようぜ。オーバンデスのタクシー飯っていう番組なんだが、どっかうまいお店知らねえかい。角田で個人店で。うちに帰って飯食うから。分かんないね。うち近いんだもん。だいぶ閉まってっからね、お店も。ああ、なるほど。あ、ごめん。ごめんね。お客さん入っちゃった。はい。すぐに呼ばれるの、こうやって。行って戻って、行って戻って。お仕事頑張ってください。はい、どうもね。ありがとうございます。再びタクシーがいなくなり、途方に暮れる二人。そんなところに賑やかなマダムたちが現れます。オーバンデスのタクシー飯っていう番組なんだけど、ちょっとね、今そこでタクシー待ってるんだけどね、なかなか来なくて。なあ、ちょっとお兄さんのオーバンデス。オーバンデス、お兄さん。そう、今度からちょっと斉藤ブラザーズでやるんだよ。双子だから。嘘でしょ、嘘でしょ、嘘でしょ。信じてもらえない。双子だって嘘だよね。集まった方々に聞いてみると、取材日だった月曜は病院に行く方が多く、タクシーを拾うのは困難という情報が。そこで2人は
近くにあるというタクシー会社の場所を教えてもらい向かうことに。タクシー飯。まあ、ということで2人は角田駅の近くにあるというタクシー会社を目指します。この辺りは住んでらっしゃった時って来た思い出って何かありますか？まあ体重があったからな。この辺でもだいぶ目立ったな。もう小学6年生で100キロあったからな俺。すごいっすね。身長どれくらいだったかな、うん、まあでも中学3年生でなあ今とそんな変わんなかったな、うん、あんま変わんない。身長は15で今の身長ぐらいだったから2メートルぐらいいくんじゃないかと思ったらなあ中学校卒業したら意外に伸びなかったんだよな、うん、それでにピタッて止まっちゃったの。そうそう。お綺麗なお花だ。お子供たちがいい感じに子供たち回ってきた。あこんにちは。こんにちは。ちょっと怖がられてるな。ちょっとこんにちは。ちょっと子供たちに警戒されてるな。ちょっとああバイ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 。みんなバイバイしてくれな。バイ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 お前を怖がってるそうだな。うん。角田駅から歩くことおよそ10分ついにタクシー会社を発見。よしタクシー会社があったからちょっと行ってみるぜ。よし行ってみよう。よしよし OK だったぜ。斉藤ブラザーズ当たり前だろ OK だったぜ。まあでも俺たち斉藤ブラザーズはグルメだからな、うん、ちょっと損得なしに美味しいっていうかちょっと分からないぞ。ちょっとやそっとじゃ満足できないな、うん、美味しいとこじゃなきゃね、うん、どうなるかな。少し待つとやってきたのは先ほど角田駅でお会いした運転手さん。2人を乗せる運命だったのかもしれません。ということでようやくタクシーに乗車した斉藤ブラザーズ。運転手さん、一体どんなお店を教えてもらえるのか。いやお腹空いたな、うん、ベッコベコだぜ、うん、お店の食べ物全部食べちまうかもしんねえな。ああお店の冷蔵庫、うん、空っぽにして潰してやるぐらいの気持ちでいやでも本当腹減ったな。そんな二人を待ち受けるのはてんこ盛りで有名なお店。この後斉藤ブラザーズの豪快な食べっぷりを初披露。全日本プロレスで活躍する宮城出身の斉藤ブラザーズを新リポーターに迎え復活第1弾となるタクシー飯リターンズ。今回お世話になるのは角田駅近くに本社営業所がある草間タクシーの庄司和弘さん。タクシードライバーに安くてうまいお店を紹介してもらうこのコーナー。大手チェーン店やドライバーの親族が経営するお店は NG となっております。果たしてどんなお店に連れて行ってもらえるのか。それではレッツタクシー飯。運転手さんお願いします。はいお願いします。はい了解です。で運転手さんこれから行くお店ってどんなお店でしたっけ？中華のお店で。おお中華屋さん、はい。おお俺中華は大好き、ね、なあ俺も大好きだな中華な。いやお腹空いたな。うんベッコベコだぜ、うん、まあこの分だとちょっとお店の食べ物全部食べちまうかもしんねえな。ああお店の冷蔵庫、うん、空っぽにして潰してやるぐらいの気持ちでいやでも本当腹減ったな。運転手さん俺たち斉藤兄弟って言うんだけどね、はい、まあ斉藤ブラザーズ、はい、この角田市の出身なんだよね。はあ富士尾小学校と金津中学校にそう通ってたんだよな。へえ、うん、ハーフですよね。そうどことどこのハーフなんですか？まあ日本とアメリカだね。何歳までいらしたんですか？ここ、まあ、こっち15歳までだね。で高校と大学はアメリカで留学して。あ、うん、何をされてプロレスずっとやってたんですか？まあ、プロレスの前は相撲やってたな。そう、まあ、20代の時は8年ぐらい相撲をずっとやって30で引退して。運転手の庄司さんも地元出身のプロレスラーということで興味津々。出発から5分ほどするとおすすめのお店が見えてきました。もうちょっとで着きますよ。右側がマンジョンコウさんという中華屋さんです。おー着いた。はい着きました。いや腹がペッコペコだ。いや本当だな。ちょっと日本人の方じゃないんですけど、
まあ、日本人の方じゃないってことはちょっとだいぶ、はい、中華系のね、あ、本場の味だな。じゃあ、いいね。はい、着きました。こちらでもお店の取材交渉は斉藤ブラザーズが担当。果たしてどうなるのか。日本の方じゃないから言葉が上手に話できるかとか問題あるからな。いやちょっとあれだな、うん、まあ OK だぜ。よし、いやお腹すいた。いい香りがプンプンだぜ。よし、食べたいね。たくさん食べるぜ。レッツゴー。おかわりしちゃうよ。よし。運賃は角田の町中心部からで1,220円。そんな今回のタクシー飯は角田警察署の通り沿いにある中国料理満城港。本格的な中華料理が楽しめるお店です。タクシー飯。ああ、なんだろう、この食欲を誘う、いい香りだな。いやもう本当に腹が減りすぎてちょっとどうにかなっちまいそうだな。あれも美味しそうじゃん、自家製キムチ。美味しそうだな。もうとにかくな、俺たち斉藤兄弟は辛いものが大好きでな、やっぱ辛いものが食べたいから。おいし、メニューちょっと見てみよう。おー、たくさんあるな。全部頼みたいぐらい。なんか海鮮ラーメンもいいじゃん。ああ、俺がなちょっとエビアレルギーだからちょっとこういった番組でちょっとあれだけれども、割とデリケートだよね。そう、エビとカニ、海鮮アレルギー持ちで、あとスイカとメロンも食べられない、ウリ科アレルギー。全部ダメじゃん。全部ダメお前一つもないもんな。ないよ。あ、よろしくお願いします。何にするのか迷った二人はおすすめを聞いてみることに。なんかおすすめとかあるかな。チャーハンとかラーメンとか。あ、チャーハンいいね。チャーハンいいね。チャーハンはそれ、チャーハン種類が多いから。この地獄チャーハンってどれくらい辛いのかな。辛い。まあでも辛いのが大好きな俺としてはちょっとこの。じゃあやってみます。地獄チャーハン。地獄チャーハン。大盛り。大盛りで。大盛りで。大盛りで。そしたらやっぱり俺はこの山椒入りの麻婆豆腐を辛口で。まあ、ぶっからに書いてるからな。同じか、同じだ。お願いします。うん。いや、早く食べたいね。まあでもさっきも言った通り、損得なしではっきり言うからな。ちょっと、どうなるか、楽しみだな。美味しくなかったら美味しくないってはっきり言っちゃうからね。数多くのメニューがある満城港。その中で、斉藤ブラザーズが選んだのは、店屈指の激辛メニュー。兄純が注文した麻婆豆腐は山椒、豆板醤、唐辛子などをふんだんに入れる四川伝統の味。それに大盛りライスをプラスし定食スタイルにしていただきます。一方、弟のレイが注文したのはその名も地獄チャーハン。3種類の唐辛子とキムチを入れ辛さの極限を目指した味付け、プラス150円の大盛りにすることで見た目も圧巻の仕上がりに。その辛さから常連客も恐れるという一品。また二人はそれぞれ餃子も注文。収録初回からパワー全開で挑みます。来たな。おお、なかなかのボリュームだな。よし、食おうか。よし、いただこう。いただきます。いただきます。いや、めちゃくちゃ美味しい。うまいな。うまい。そして辛い。まあ激辛って回だったからね。ただまあ辛いんだけれども癖になる辛さだな。めちゃくちゃうまい。うまい。いや、麻婆豆腐もめちゃくちゃいけるよ。これだったら毎日食べたいわ。めちゃくちゃ美味しいね。ああ、世界行ってくるね、これは。結構この唐辛子ががっつり入ってるな。汗びちゃびちゃになっちゃうかもしれない。食事の量は結構食べられるんですね、量は。まあお腹が空いてれば、まあ、ご飯だったり一生ぐらいはいけちゃうかな。まあでもやっぱりそこはプロレスラーだからな、ちょっと淡泊多めに考えて食べるかな、ちゃんとな。汗すごいね。お前も汗すごいな。すごいです。辛いものが大好きな2人でしたが、満城港屈指のヘビー級な辛さには大苦戦。ちょっと水
大量の水を飲みながらも癖になる辛さを堪能していきます、うん、よし、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。いやー、このタクシー飯、斎藤ブラザーズのタクシー飯、最高だったな。いや、美味しかったぜ。あ、いや、辛いのは大好きなんだし、うん、得意なんだけど、思ったよりも辛かったから、うん、水がないとダメかもしれないまあでも、すごいさっぱりした辛さで、こんだけ量があるにもかかわらず、美味しく食べれるな。うまい。運転手の庄司さん、美味しすぎてドゥーンしちまったよ。よし、次も俺たち斎藤ブラザーズが食べに行くぜ。楽しみにしてろ、タクシー飯。